様々なことを狭いね。何でそう言うでしょう。嬉しい嬉しいんだから。13世紀にかけてニコニコ嬉しいね。おーだって。すごいね、トレインパークね。よしね、トレインパークよ、ここは。映画や演劇の脇役のことを和製英語で何プレイヤーというでしょう。あばばばば。この漢字は何だ。嬉しいね。おたつでしょ。おたつだよ。メンタス。おたつだよ。笑ったり。これ夢見るよ、これ。